こんにちは。佐世保工業高校サッカー部キャプテンの小川大志です。本校サッカー部は3年生部員が少ない中でも3年生を中心にトレーニングや試合に励んできましたが、思ったような結果が出せず悔しい思いをしてきました。3年生にとって最後の選手権では試合ができることに感謝をし、また悔しい気持ちを忘れずトレーニングに励んできた成果を発揮し、目標であるトランスコスモスタジアムで試合をするのでご注目ください。ありがとうございました。こんにちは。九州文化学園高等学校サッカー部主将の野田理音です。今大会は九州文化学園サッカー部として2度目の出場となります。前回大会では悔しくもベスト16で負けてしまいました。今大会は去年の借りを返すべく、去年以上に厳しい練習に取り組んできました。この成果を十分に発揮して、また日頃から支えてくれている家族や仲間、スタッフの方々への感謝の気持ちを胸に、今大会のダークホースになり優勝します。応援よろしくお願いします。島原工業高校の主将小畑正です。5年ぶりの本戦出場ということでとてもワクワクしています。初戦が北洋大高校ということで、厳しくなると思うんですが、チーム一丸となって頑張りたいと思います。大村工業高校です。新型コロナウイルス感染症により活動に制限がされたりする中、この大会を開催していただくことに感謝の気持ちを持ち、3年間やってきたこと、共に頑張った仲間を信じ、悔いが残らぬよう精一杯プレーし、最後までサッカーを楽しみ正々堂々戦います。こんにちは。長崎明誠高校サッカー部主将の須田龍二です。今年はコロナウイルスの感染拡大が広がる中で、高校最後の選手権大会が開催されることに喜びを感じています。これまで熱心に指導してくださった先生方、いつも一番近くで応援してくれた家族、そして何よりも楽しい時もきつい時も一緒に過ごし互いに支え合ってきた仲間への感謝の気持ちを忘れず、一試合一試合を全力でプレーし悔いが残らない大会になるように頑張ります。鎮西学院主将平井太陽です。このようなコロナ禍でサッカーができること、試合ができることを幸せに思い、大会運営に関わる全ての方に感謝の気持ちを忘れずプレーします。多くの制限がある中で自分たちにできることを常に求め合いながら練習してきたので、選手権では頂点を目指し戦います。長崎北高サッカー部主将清水光太です。コロナ禍でも選手権を開催させていただけることや、自分たちを支えてくださった全ての方々に感謝の気持ちを忘れずにプレーし、そして自分たちの目標であるベスト8を達成できるようチーム一丸となって良い準備を行い、自分たちの練習してきた成果を発揮し悔いのない試合をします。こんにちは。星雲高校サッカー部主将松山雄太です。私たちのチームは1年生2年生を中心とした若いチームでありますが、シンプルかつスピーディーなサッカーが持ち味です。練習時間は約1時間と短く、学業との両立は難しいですが、監督、メンバー全員でコミュニケーションを取りながら効率の良い練習を行っています。試合では一戦一戦勝利を目指して頑張っていきます。長崎西高校です。私たちはチーム一丸となってチャレンジ精神を忘れず、まずは初戦突破を目指します。野村商業高校サッカー部主将の林田慎です。今年の選手権ではこのような状況でも大会を開催してくださる方々や、今までご指導なさった先生方、コーチの方々、そしてずっと応援してくださった保護者の方々へ結果で恩返しできるように、島将らしいサッカーで必ず優勝します。佐世保西高サッカー部です。私たちは選手権ベスト8を目指しています。去年は初戦敗退という悔しい思いをしましたが、今年こそは目標達成できるように頑張ります。サッカーをできることに感謝し、自分たちらしく粘り強いサッカーをします。長崎工業高校です。私たちは県のチャンピオンを目指して日々練習に励んでいます。その中で現在は攻撃にフォーカスを置いて、放送隊よりもテンポのある攻撃を目指し、ビルドアップからシュートまでの精度を上げています。また今までご指導してくださった先生方、保護者の方々に感謝の気持ちを持ち、優勝できるよう頑張ります。応援よろしくお願いします。コロナ禍の状況でも大会に出れることに感謝して、一戦一戦全力で戦い、
去年の成績であるベスト8を超え優勝できるように頑張ります。以上です。大村高校キャプテンの友永和馬です。初戦から自分たちのペースでプレーできるようにしたいです。先生たちや保護者さんへの感謝の気持ちを忘れず、日々の努力の成果を十二分に発揮できるよう、悔いの残らないように頑張りたいと思います。創成館高校主将の永田健人です。去年は県大会優勝し、選手権大会に出場することができました。今年も優勝して2連覇できるように一戦一戦全力で頑張ります。笹尾南高等学校主将の坂井健介です。副主将の鴨光明です。去年の選手権は初戦敗退という悔しい結果に終わってしまったので、今年はその悔しさを場にして頑張りたいと思います。また残り少ない練習時間を大切にし、いい結果で終われるように頑張ります。皆さんこんにちは。私たちは星稜高校サッカー部です。まずは初戦突破を目標に日々練習に取り組んでいます。去年は惜しくも初戦で負けてしまい、悔しい思いをしました。この悔しい思いを晴らすためにも、1試合でも多く試合に勝ちたいです。最後まで全力で戦い抜きます。応援よろしくお願いします。長崎総合科学大学附属高等学校サッカー部です。今新型コロナウイルスの中、サッカーがなかなかできない中、こうやってサッカーできることに感謝し、第100回という節目のある大会で優勝できるように頑張ります。長崎北洋大高校です。私たち北洋大サッカー部はコロナ禍において大会を開催してくださった方々への感謝の気持ちを忘れず、自分たちの特徴である粘りのサッカーを最後まで生かして最後まで戦い抜きます。慶応高校主将山田優也です。高層体ではいい結果を残すことができませんでした。なので選手権では一勝でも多く勝てるよう頑張ります。また現在コロナ禍ということもありながら、第100回選手権大会が行われることに喜びを感じています。保護者や先生方、大会関係者の方々の支えや協力があっての試合だと思います。なので感謝の気持ちを忘れず、一試合一試合を全力で戦います。まずはこのコロナの中、開催のために尽力してくださった関係者の方々、指導者の方々、本当に感謝しています。チームとしては高層体で届かなかった全国の舞台に必ず立てるように、一戦一戦いい準備をして臨んでいきたいと思います。応援よろしくお願いします。上本高校はフォワードを中心として縦に速いサッカーを意識しています。今は新しい戦術にも取り組んでいます。島内で練習試合ができない中、地域の方たちに練習試合を組んでもらい、試合が何とかできています。その地域の方たちにも恩返しができるよう、県大会では一試合一試合悔いの残らないように頑張っていきたいと思います。海星高校サッカー部の遠野由紀です。海星高校サッカー部は高層体を最後に3年生の半数が受験に専念した中、選手権に残ったのは10名となりましたが、日々の練習から全員が勝負にこだわり、全国という目標に向かって頑張ってきました。選手権では初戦から厳しい戦いになると思いますが、海星らしい走るサッカーをして全国の切符を取りたいと思います。長崎南山高校のキャプテンを務める松本敦弘です。記念すべき100回大会に出場できることに感謝し、高層大での悔しさを胸に、選手権では今まで支えてくれた家族や先生方のために難度なしい努力したいプレーで一生懸命頑張ります。応援よろしくお願いします。近町工業高校主将の藤崎です。藤田です。私たちは3年ぶりに県大会出場を決めたので、県大会ではチーム一丸となり初戦突破できるように頑張ります。応援よろしくお願いします。伊佐谷商業高等学校です。西先生を全国へのスローガンのもと、持ち前のハードワークで一戦一戦全力で戦います。また高校総体ベスト4という悔しい結果で終わったので、その雪辱を果たせるよう全国大会出場を目指して頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。伊佐谷高校サッカー部です。今回はコロナ禍で活動が制限され、思うように練習ができず苦しい時間を過ごしましたが、まずこのように大会が
開催されることに感謝し、新チーム初の大会となりますが、勝ちにこだわっていきたいと思います。国見高校サッカー部主将の秀垣です。国見高校サッカー部選手スタッフ計114名は、国見高校のプライドを持ち、全国を目指してきた先輩方々の気持ちを背負いながら、いつも応援してくださる先生、そして地域の皆さんを全国の舞台へ連れていけるよう、長崎県の頂点を目指して頑張ります。